です。ナイトオブナイツピアノ中級前奏動画の1になります。小節で言うと1から8ですね。ここの右手、左手、両手で合わせる練習をしていきます。では今日練習するパートを一度弾いてみます。ナイトオブナイツ中級ですね、やっていきます。非常にね難しいです。もうテンポが速いので、曲自体の尺がめちゃめちゃ長いので、僕は長くしたんですけど、一回一回もね、この弾き方講座の、ボリュームの方もちょっと多めにやっていきたいと思ってます。あとですね、今ピアノ今見えてますよね、これ88鍵盤なんですよ。結構ね、端から端までこのナイトオブナイツでは弾きますので、ピアノもね安いものではないので、下の方にですね、この動画の概要欄の方に、おすすめの88鍵盤の電子ピアノ、おすすめのやつを貼っときますんで、よかったらそちらも見てみてください。では早速始めていきます。右手からいきますね。まずピアノの中心がここの赤いシールがあるとこと思ってください。ミとファのとこですね。ここのですね、ミとファ、ここの右の方に進んでいって、最初のレを2番の人差し指で始めていきます。まずはこれだけやってみてください。もう一度いきますね。はい、そんなに難しくないですね。では次いきましょう。はい、こうなります。もう一度いきますね。でしょうか。では次5、6小節です。はい、こうですね。もう一度いきますね。はい、いいでしょうか。では最後7、8小節ですね。右手だけだったらそんなに難しくないですね。じゃあ今度は左手説明します。5番の小指から始めるんですが、中心が今ありますよね、ここに。ここの、まず最初のラのシャープがあります。ここですね。ここから1オクターブ下のラのシャープ、ここから5番の小指で始めていきます。ここから、5、3、2、1、2の順番で、ラのシャープ、ファ、ラのシャープ、ド、レですね。はい、まずこれだけやってみましょう。はい、こうですね。はい、では次いきます。今度は、また同じく5、3、2、1、2の順番で、ド、ソ、ド、ミ、ソですね。はい、もう一度いきます。はい、いいでしょうか。では続けていきましょう。では次いきますね。次は、同じく5、3、2、1、2の順番で、レ、ラ、レ、ミ、ファですね。はい、もうここはですね、これだけですでしょうか。では次5、6小節、ここはですね、1、2小節と全く同じ弾き方です。そして最後7、8小節も、3、4小節と一緒ですね。はい、こうなります。簡単ですよね。では両手で合わせる練習していきましょう。ではまず1、2小節、1小節だけいきますね。はい、まずこれだけやってください。もう一度いきます。はい、こうですね。いいでしょうか。では次いきます。はい、こうですね。右手が入るところがですね、左手がミに行った時ですね、ミの時に右手が入る、こうです。
1からいきましょう。はい、いいでしょうか。では次いきます。はい、こうですね。もう一度いきます。では次、5、6小節ですね。はい、こうです。ここ2小節とですね、あ、1、2小節とすごく似てますが、若干違うところ、はい、ここですね。今度はどの時に右手です。はい、違い分かりますかね。はい、もう一度いきます。では最後、7、8小節。ここでのポイント、ここはですね、このナイトオブナイツの前奏、まあ、最初はですね、すごくゆったり弾いてください。ナイトオブナイツ、すごく激しい曲なんですよ。前奏で聴いてる人にゆったりですね、聴かせてあげるとですね、後半のこの激しい部分とこの最初の優しい部分とのこうギャップですね、楽しんでもらえると思うので、ここはゆっくりやってみてください。では後半のですね、復習動画でも練習してみてください。今日練習したパート、この動画が分かりやすかった、うまく弾けたという方はグッドボタンで教えてください。ここまで弾けるようになったという方は次の動画に進んでください。